シネマクティフ東京支部の音声配信、シネマクティフ東京支部のロンペです。先日、映画シラートについて皆さんの感想を聞く会をツイッタースペースでやったものの、一部をこちらでも配信させていただきますが、今回はその後編となります。のりこさん、ようすけさんの感想となります。感想はネタバレありのものとなりますので、よろしくお願いします。あれ、のりこさん喋れるの？こんばんは。よろしくお願いします。こんばんは。はい。感想喋れます？喋れるよ。喋れるし、言いたいし、聞きたかったよ。見た環境からお願いします。見た環境は、新宿ピカデリーです。おー。で、ほぼ満席。すげえ。昼間、すごい。月曜とかの昼間だった。わかんない。土日の昼間だったか忘れちゃいましたけど。で、多分、おトイレじゃなくて帰った人いる気がします、私も。2、3人いる気がします。やっぱり東京は帰ってるな。で、なんかちょっと、私、このね、映画界隈のお友達がいるんですけど、それはあなたたちなのですが、皆さんは音楽も、私がね、知ってるその映画関係の人たちは、音楽も好きな人たちだなって思ってて、私そこ全然、明るくないんで、みんなの話をいつも、すごいなって思いながら聞いてるから、このね、レイブっていう文化も知らなかったし、レイブがそもそも苦手。この音楽も苦手。だからこの映画もどっちかっていうと苦手。そう。それで、だから、でも、皆さんがおすすめしてくれた映画はだいたい見に行こうって思ってて、そんなに嫌じゃなければ、食わず嫌いせずに見に行こうって思うたちなので、今回も何も知らずに、ロンペさんいい、ね、なんかさ、去年の2位とか言ってるから、じゃあ見に行ってみるかと思ってさ、見に行ったら、ちょっと何を見せられてるんですかってなって。で、本当によくわかんなくって、最初っから。で、私も眠くなったし、本当に、よくわかんない。序盤眠いなって思って、で、途中でなんかもう頭がね、妙ーんってなんかもうね、気が遠くなってきて、でもそれは眠いとかじゃなくて、でもそれって私もしかしたら、本当に、その、トリップじゃないけど、ある種の、脳内、そうそう、侵されてたというか、そういうような感じの、なんか、わかります。目は冴えて、なんかね、眠くはないの。眠くはないのに気が遠くなるみたいな感じの映画を見せられてるなってずっと思ってて、で、その最後の方は本当心臓がね、バクバクするから、もう私一回ね、一緒に映画を、見に行った方が、さっきジャンプスケアってマーさん言ってたけど、マーさんと一回映画見に行った方がいいんじゃないかと思うんだけど、私はずっと叫んでた。とりあえずなんでこれ日本人みんな叫ばずにこれ見れるんだって思いながら。叫ぶよね。ドカンって言ったのに、わーってなって、全ドカンで、全わーって言ってたから。だからそれを止めるためにずっと口に手を。口に手を当ててもわーって言っちゃってた。信じられない。あれをみんな、すごい冷静に見れてるのが謎。だから、マーさん隣にいてビクってしてくれたら、多分私安心すると思うって思いながら聞いてた。日本人すごいなと思いながら。本当すごいなと思った、本当に。もうで、いつ面白くなるのって思ったけど、でも、だから最後まで見たら、なんかその、今話してて心臓がドキドキして、こう忘れられない映画体験ってこういうことなんだなと思って、で、見終わった時に、これが前年の2位なのって、本当ロンテさんの頭の中どうなってんのって思いながら、いや、これ何ジャンルですかって聞こうと思ってみんなに、ジャンルがそもそもわかんないと思いながら帰ってきて、でも本当に記憶には残る映画だなって思いました。でね、そのさっきの、マースさんが、一人だけルイスが冷静だったみたいなことをおっしゃってた時、私はあれは冷静なんじゃなくても、生を諦めてて、欲がないからこそ、無欲の勝利じゃないけど、だからシラートの道を歩けたんだなってすごい感じてて、だからなんかこの映画って
生きるを私はすごい感じたから、その死ぬも生きるも自分の采配ではなくて、でもその自分で死を諦めるってすごく大変なことだけど、いざ目の前にしてみると生きたいってきっと思うんだろうし、そのルイスが、息子さん亡くして、砂漠の道さまよってた時にも一回もドカーンってなんなかったし、死体をね、埋めてても一回もドカーンってなんなかったのとか、なんかやっぱその人ってもっと生かされてるんだなっていうことに気づいた時に、生を大事にできるのかなって思わせてくれるような映画だなと思って、なんかその娘を探してた時なかなか見つからないし、うまくいかないから、途方に暮れて、なんでこんなことしに来ちゃったんだろうとか思ってた悩みが、その最後の方では、なんかどうでもよくなってるみたいなぐらいの、その生きることへの静止感のその変化みたいのが一個の映画で見れて、わあ、すごいと思った。ね、です。だけど、なんかその宗教だからこれがその監督のコメントとか読んでると、そのやっぱ宗教っぽい感じをすごく感じたので、私それがそもそも苦手なんですよね。だからきっとこの全体的なその、流れているものに対しては、納得がいかなかったけど、見れたことはすごく良かったなって思うし、あとその監督の、なんかその、あれ読んでると、あなたのその捉えた、その意味の捉え方が正解なんですよ。あなたにとっての正解だし、その映画にとっての正解ですみたいな。そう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 、それを言ってくれたから、今日私が何を言ってもありだなって思って。監督はそういうこと言ってたとなんか終始そんな感じですよね。どう取ってもらっても、それでいいですっていう感じでいいなと思う。ね。で、本当あの子のさ、男の子の T シャツも気になったし、私にはさ、ラーメンって見えたんだけど、あれもさ、そのさ、日本語がわかんない人が作った T シャツっぽくてすごい良かったよね。なんか次ストリートオブファイターみたいな T シャツも着てたしさ、あの子の T シャツチョイスなかなかいいなって思いながら見てました。で、私が好きだったシーンは、なんかね、チョコをあげるかあげないかシーンと、あとね、ルイスがあげに行ったら、適当にあしらわれてましたよ。でもほら入んなよって言ってくれたから。で、なんかあそこでそのスピーカー触ってなんか目覚めんのかなって思ったら、そこも別に目覚めるでもないんだなっていう、本当に最後の方に行くまで、この映画の確信がどこなのかわかんないけど、全然伝わってこないのとかが面白くて、なんかその、伏線なのか伏線じゃないのか、伏線に見えないなっていうのがすごい、後から分かると、ああ、なるほどって思うけど、すごい面白かった。あとそのルイスが死にそうになった時に、その後にみんながルイスを囲んで車内で寝てるシーン、全員で雑魚寝みたいになってるのとかも、すごい良かった。良かったよね。そう、なんかやっぱ。そうやってほっとした後に。あそこでレールの夢を見るんですよね、多分ね。そっかそっか。そう、なんかだから本当に、いろんな意味でびっくりしたし、その序盤イライラしてたのに見終わって、へえ、悪くないじゃんって思えたから、すごい良かった。序盤、ロンペメーってなってた。ロンペメってなってた。で、だから、それで、あまりにもわかんないから、俺にはわからない系の映画なのかって思いながら、じゃあ何これ背景のなんかその色味の違いとか見たらいいのとか、すっごい一生懸命見たんだけど、わかんなくって、本当にわかんなくって。いやでも、なんか後からそのスピーカーがさ、神殿みたいに組まれてるとか、いろいろ読むと、はあ、なるほどなるほどって思いながら、すごい味わい深い。何にも読んでないわ。いや、だからわかんなすぎて、本当に。気持ち悪くて。でもなんか、すごい嬉しいな。なんか、皆さんが見てくれて。多分、これやっぱ公開しちゃうと、みんな、この後配信とかで見るかもしれないけど、そのタイミングってもう内容全部分かっちゃってると思うんですよ。ある程度騒がれちゃって。
ん。それで見るのと全然違うかうら、ん。うん。良かったか作品が良かったかどうかはどうあれ、この体験は絶対このタイミングにしかできなかったはずだから、確かに。ほんとね、皆さんがね、信じて見てくれてよかったなって感じですよ。結果はどういや、あれ。もう、見終わって胃の位置変わったんじゃないかぐらい。いや、ほんとそう。ね、突き上げられて。あとさっきありがとうのこと言ってましたけど、ショクラン、私第二外国語、アラビア語だったんですけど、ショクランですね。シュクランが多分アラビア語の方ですよね。で、ちょっとロヒンギャの言葉、ちょっとそれを多分変形させてるんですよね。今回はロヒンギャではなかったでしょ？じゃない、アラビア語の方ですよね。ショクランです。いや、もうすごい面白かった。でも、面白かったって思えるぐらいに今なってるから、いや、だってあんなに叫ぶかっていう、本当にホラー映画もドッキリびっくりぐらい。これは何ジャンルって言うんですか？そもそも。いや、ないんじゃないですか。僕だって見たことないもん、こんな映画。すごい。すごいですね。でもなんかざっくり言ったら別にスピ系映画ですよ。まあそうですね。私の中では。いや、びっくりした。怖かった。でもなんかたまたま生き残るってさ、普通に、もうほら、ヨーロッパってさ、今なんか大変なことになってるじゃん。この映画の背景でもね、一応その第三次大戦が起きてるっぽいとはちょっとだけ描かれますけど。だからなんか生きるも死ぬも運次第みたいなさ、そこでなんか信仰心があろうがなかろうがさ、生きちゃったみたいな。なんかでもつきものは取れた感じはしましたよね。ルイスとかは。ルイス自身が踊った後なんですよね、それは多分。いや、だってさ、だから本当にルイスはさ、死んでもいいつもりでさ、さまよいに行ったのに、それでも死ねないっていう、それもさっき言ったマーさんの感じをさ、すごい感じるよね。自分の意思ではさ、どうにもできないっていうさ。いやでも本当エステバンのシーンだけど、一瞬に思えるかもしれないけど、結構後ろ向きに行くの僕だから2回目だから、よく分かったんですけど、意外に長いんですよ、あそこ。長い、そう。だからその間にいろんな助かる方法を考えたり、あれ向こう側の壁かなとか思って、壁にぶつかるぐらいかなとか思ったのに、まさかのぬるっと消えてったから、もう嫌な距離ですよね。ブレーキを引くんだとかって言ってたよね。なんかさ、しかもさ、崖から落ちそうになるのが怖くて車の中に入ってなさいって言ってんのに、それがね、裏目に出るっていう。でもさ、それでさ、車が助かった後に、お父さんが車さ、サイドブレーキ引いてなかったってことじゃん。いや、もしくは触っちゃった手か。が当たって多分触ったの。ワンちゃんがね、中にいたしね。ワンちゃんと遊んでたのはちょっとね、描かれますからね。なんかしかし彼らの車がさ、ほんと心もとなさすぎてさ、タイヤ小さいからさ、でかい車の2台後にさ、ププーって行くから、もうすごいそこもドキドキした。エステバンがさ、お父さん、あれについていこうよとかって言った時にさ、マジって私は思ったのね。私はちゃんと並んでいく派だから、そうだから、それでなんか、撃たれるかもしれんし、そうだから、なんか息子が言うからついてきちまったみたいな、恨み節もちょっとお父さんあったのかなと思って。途中ちょっと言ってたね。川の時に。言ってた？来なきゃよかった。なんか来なきゃよかった。置いてかれちゃった時に言ってた。言ってた。そう、なんか、なのにさ、息子死んじゃってさ、もうなんか、もう何事なのかもう全然プライベートライアーみたいな気持ちになってた。そうだね。本来の目的が。一人救うためにみたいな。そうもうみたいな。なんかでもさ、子供がさ、亡くなっちゃうのってさ、本当にさ、最初のシラートの話で悪い地獄に行くか天国に行くかみたいな話でさ、悪い人が行くんじゃないんだっていうさところもさ、今までと違っててさ、なんかレイブの人たちがちょっとさ、例えばさ、ぐうたらでどうやって生きてるか分かんないような感じで死ぬのはちょっと分かるけど、子供と犬
殺しちゃうかっていうさ、そこ本当に今までにないなっていうさ、逆にそこで結構この映画の覚悟が見えるっていうか、結構意図的になんだろうな、放り投げられる感じがしますけどね。そう。最初に死ぬのが子供っていうところがもう本当に衝撃ですよね。いや、恐ろしい。あ、ちょっと、よしけさん上がってきてもらいましたけど、喋れます？あ、こんばんは。こんばんは。こんばんは。こんばん同じは。回で見たよしけさん。感想話せるんだったらお願いします。感想、僕も2回見てるので、はい。しかもその、2回見た両方ともロンペさんと同じ回を見てるっていう、なんかちょっと気持ち悪い感じ。たまたま。仲良し。2回目すごくない？それ待ち合わせとかしてなくて偶然？偶然ですよ。すごい。いや、本当に僕も2回目なんで最近見たのが。今皆さん喋られたぐらいのテンションではちょっと喋れないんで、すごい今聞いててめちゃくちゃ面白かった。みんなすごいいい感想だなと思って、本当に。なのでそんなに言うことないんですけど、僕もその1回目東京国際映画祭で見て、いや本当にやべえなとしか思えなかったというか、終わった後、ロンペさんとかと、いやびっくりしましたねって10回ぐらい言ってた気がしますけど。なんか映画祭の時たまたま知り合いが5人、6人見てて。結構いましたよね、あの時はね。1回しかなかったから。そう、1回しか、映画祭で1回しかなかったから。で、この間立川で見て、2回目見て思ったので言うと、さっきおっしゃってた、距離ですよね、その、バックしていく車の距離が、割と長いなっていうのと、そこから、落ちるじゃないですか、崖に車が消えちゃって、でも、ギリ残ってんじゃないかなって思ってたら、しばらくしてからガシャンっていうことが3回ぐらいするっていう。だいぶ時間があったな。そう。うわーって終わったみたいな感じ。あそこの絶望感とかもあれでしたけど、結構2回目見て思ったのは、数名人が亡くなるわけですけど、割と全部に振りが効いてんなと思って。そうなんだよね。だから、意外とそこだけじゃないけど、伏線がちゃんとあるんだよね、これね。だから僕らは2回目なんで、来るって思いながら見てるから、なんかその前のなんか展開とか見てると、ここでなんかちょっと振りがあんだみたいな。ね、2回目見てよくわかるけど。さっきの線路のとこもそうですけどね。そうですね。だから2回目見ると2回目見るなりの面白さは全然あったかなというふうには思いましたけど。皆さんの感想を聞いてると2回目見てくれないかもしれない。そうですね。でもなんか本当すごいなんかピュアな初回の感想が聞けてすげえ面白かったです。はい。いやでもね、それを味わえるのは本当何にも知らずに見た人いや本当そうですね。いやでもなんか評価はどうあれ、絶対そっちの方が僕はいいと思う。結構公開が決まってから、映画館で予告を何回か見ることがあって、ちょっと煽りすぎじゃないかなってちょっと思ってた、ですけど、それでも皆さんがそんだけ楽しんでるのが全然良かったなと思いますし、すごい人が入ってるっていうのがすごい不思議というか、なんかすごいなと思って、立川もそこそこいましたよね、人ね。いや平日の夜だったけど、一番大きいとこが8割9割は埋まってたと思う。いいんじゃないかな。僕はこの白跡で念願の立川で初めて映画を見れたので、すごい嬉しかったです。はい。立川に来て
していただいて。はい、誰なんですか。はい。そんなとこですかね。はい。はい、ありがとうございます。はい。で、多分、さっき誰かの感想でも言ったと思うんですけど、チョコレートをお父さんがあげて、車に乗せてもらって、スピーカーを直してるところの場面があるんですけど、多分、僕、これ帰りに洋介さんとも話しましたけど、多分、立川の極上爆音上映っていうすごい音響のシステムの上映で、多分一番振動が来たのはあの場面なんですよね。うんうん。で、もうその前とかのそのレイブのシーンとか、その後の爆破のシーンとか、もう散々あるんだけど、多分、そこじゃなくて、スピーカー直してるとこに一番の振動を合わせてるっていうのが、なかなかの調整だなって僕は思っていて、立川の極上爆音上映って、他の映画館の爆音上映と全然違くて、要するにスペックを揃えてるだけじゃなくて、作品ごとに専門家の人が、この場面はこの音の出し方をするっていうのを、そのニュアンスを変えて調整してるんですね。だから、多分あそこであんだけの、なんか、振動が来るっていうのは明らかに、その調整してる人のさじ加減なんですよ。だから、あそこは重要だと思って、そういう調整をしてるっていうのは、なかなかだなって思って、すごい羨ましい。何の振動もなかったですよ。だから、マーさんが音がちっちゃい人はさすがにかわいそうですけど、立川って極上爆音上映と極上音響上映っていうのがあって、極上音響の方も、例えば今やってるマイケルとか極上音響上映なんですけど、いいなやっぱり、マイケルのライブのシーンとかでも低音がめちゃくちゃ来るんですね。で、そこで、そのライブの低音とかですらすごい振動が来るはずなのに、このシラトの最初の方のレイブのシーンではあまり振動が来なくて、なんでそこやんないんだろうなって僕は思ってたぐらい。だったら、スピーカーを直すところで一気に来たから、これをもしかしたら味わわせたかったのかなって思って、だとしたらすごい意図だなって思いながら僕は見てた。いや、でもね、他の感想とかでもそういうところを言って、立川の上映について言ってるやつとかあって、やっぱそうだよなと思って。結構震えましたね、あそこね。そう。あれが本来のスペックですね、立川の。羨ましすぎます。あとは、皆さんの感想を聞いてるやつだと、監督が皆さんの感想に委ねてるっていうのはまさにその通りで、だから東京国際映画祭の Q&A の映像全部見た人だと分かるかもしれないですけど、最初に手を挙げた人が質問したやつに対して監督が、あなたはどう思いますかっていう回答をしていて、だからもう考えろってことをすごい言っていて、もう適当に質問したらなんか変える部屋みたいな感じの Q&A になってて、すごい、それを実際にしてるし、大学の講義みたいじゃないですか。いや、本当にでもね、この映画だけに限らず、この監督はそういうスタイルらしくて、この映画の前って、2019年に東京だとラテンビート映画祭ってやつで上映された、Fire Will Come っていう山火事の映画があったんですけど、僕それも見て、その Q&A も出たんですけど、その Q&A もっとすごくて、ある場面で終わるんですけど、Q&A が始まった途端に監督が質問を受け付ける前に、ラストって皆さんどう思いましたかって言って、意見がある人手を挙げてくださいっていう、いわゆる Q&A の Q と A が逆になってるやつなんですよね。で、会場の人が手を挙げて私はこう思いましたっていうのを監督が聞くっていう Q&A だったなので。なんか監督の方が楽しいじゃないですか。そうなんですよ。楽しみたいんでしょうねっていうか。教えてはくんない。気になる。
や、なんか、まあ、そういう人なんだろうなっていうのをね、うんシラーとの Q&A の1問目で僕は思い出したんで、あ、そうだった。まだ残ってますよね、あれ。あ、そうですね。 YouTube に。ちゃんと残しててくれたんで。見よう。ロンペさんも質問してます。はい。いや、なんかね、あそれ、う答えてもらえてない答えてもらえ、微質問が。妙に答えてもらえてないんですけど、なんか、今日教えてもらったんですけど、ね、パンフに掲載されてるらしくて、そうなの？ Q&A の内容が文字起こしで。ありがたいな。すごい。使ってないから知らなかったけど。はい。というわけで、のりこさん、ようすけさんの映画、シラーと感想でした。感想を話してくれた皆さん、ありがとうございました。シネマクティブ東京支部の音声配信、また次の回も聞いてください。よろしくお願いします。